キャラクターを選ぶがいい。後悔させてやろう。なんという憎しみ、なんという呪い。ああ、これが私の求めた聖杯の正体なのか。そうか、今なら理解できる。憎まれ疎まれることこそが英雄の本分だったのか。その程度のこと、私はあの選別の剣を岩から抜いたとき、とうに覚悟していたはずなの。いいだろう。この世すべての悪、この闇がそうだというのなら受け止めよう。身を委ねよう。私にはその義務がある。私のせいで散ったすべての命のために。目が覚めたようね、セイバー。どう？私のサーバントとして生まれ変わった気分は。長い夢から覚めたようです。目をそらしていた現実とようやく向き合う覚悟ができた。驚いたわ。あなたほどの人がまさかここまで適合してくれるなんて。かつて私は理想を抱き、自らもまた諸人の理想たらんとした王だった。そんな希望に準じたものだからこそ、真の絶望というものが理解できる。さあ、サクリ、今よりこの剣はあなたのものだ。あなたの求める絶望を存分に紡ぎ上げましょう。喜べ、一時戯れてやる。気は乗りませんか。ラウンド1、ファイト。そこに来るのだよ。くだらん。この程度か。無意味な勝負だった。名を覚える価値もない。セイバー。シロ、ここまでです。私は相手が何者であれ、ここを通る者は消去する。それがサクラの願いですから。しかし、そんな警告も無意味でしょう。この局面であなたが立ち去れるはずもない。そうだな、セイバーの忠告も聞かず、いつも迷惑かけてたんだ。俺がバカなんだってことをまだ覚えてたわけだ。けど、その割には律儀に剣を収めてくれてるじゃないか。ここで俺を殺すっていうのに、そっちからは仕掛けてこないのか。それが決まりですから。あなたが前に踏み出すまでは猶予を与えます。真っ向勝負しかないってことか。トレース、オン。アーチャーの剣。私の剣を真似ないのですか、シロ。いや、私には関係のない話だった。関わりがあるのは、あなたが武装したという点のみ。それが取るに足らぬ武装だろうと、剣を手にした以上敵対行為とみなします。来なさい。その体ではあと数分も持たないでしょう。来なさい。そのすべてを打ち砕く。ラウンド1、ファイト。
やるぞ。動く。強くなりましたね、シラ。選びなさい。ここで私の剣にかかるか、死以上の死をサクラに与えられるか、どちらを取るかはあなた次第です、シラ。